賃貸マンションのね、エアコンついてるとこあるじゃないですか。ありますね。もともとついてるってね。あれってもう古くなったりしたら、自分で新しく変えてもいいんですか？あ、いいですよ。あ、いいんですか？いいんですけど、はい。やっぱり変えたら、はい。その古いやつ捨てるとか、はい。なったら困るんで、ああ、もともとマンションのもんやから。そう。残しといてもらうか、はい。その新しいやつを置いて帰ってください。ああ、なるほどね。はい。はい。それやったら古いやつ捨ててもいいよ。いいよ。まあ、一個だけ。穴開けるとかやったら言わないかんし、変えるときも管理会社に一回相談してください。ああ、なるほどね。大体 OK です。大体 OK なんですね。はい。ああ、了解です。ありがとうございます。ありがとうございます。